じゃあ2曲回しということで、はい、じゃあ人生をもてなす。いやー、難しい。朝日が昇るから起きるんじゃなくて、目覚める時だから旅をする。教えられるのに別れを告げて、届かないものを身近に感じて、越えてゆけそこを、越えてゆけそれを、今はまだ人生を語らず、嵐の中の人の姿を見たら、消えるような叫びの音を、分かり合うよりは確かめ合うことだ。季節の巡る中でどう確かめる、越えてゆけそこを、越えてゆけそれを、今はまだ人生を語らず、あの人のための夜などと言わず、あの人のために去りゆくことだ。空を飛ぶことよりは血を這うために口を閉ざすんだ。臆病者として越えてゆけそれを、越えてゆけそれを、今はまた人生を語らず、時のお前の足音は走るの知ってる、言葉なく抱える涙も汗も街を出て風に乗って雲と一緒に風に壊れ微笑む街、何もお前の足音は軽くも重くも自由と昼間の荷物を
は流り振り返り道端に涙しても小さいけどその先には自由への物語お前の足音は自由の足音今ここ進むのさ信じるために